どうも皆さんこんにちは、とんかつです。さて今回はガチヤグラ洗濯機にハマっております。洗濯機にハマってってですね、ちょっと洗濯機をずっと使ってるんですけど、邪魔で、今回ギアメイン効率アップを2つつけることによって14回連続で打てたのが19回だったかな、見てたらなったんで、メイン効率アップを2つつけましてで、あと、ちょっと、一足、もう一つちょっとつけてみました。一足、どうなんだろう、一足いるのかなってちょっと思ったんですけど、一足つけると意外と動きが速くなったんで、ちょっとつけてみて、どうなるかなっていう感じですね。で、洗濯機楽しいですね。もう洗濯機にハマっちゃいまして、もう洗濯機マンです。もう洗濯機マンですよ。なんだろうな、洗濯機って全然使ってこなかったんで、なんか癖があって面白いんですよね。なんかまたいつもと違う動き方で敵を倒していくというか、なんというかね、面白いですね。もう洗濯機をメインで使っていこうかなってちょっと思っちゃったぐらい。バレてるのか。洗濯機はいいですよね、本当に。出た。なんか最近パラシェルターも使ってる人多いですよね。パラシェルター使ってみようかな。パラシェルターってブラスターみたいな感じなんですかね。こういうとこ直取れるのはいいですけど、まだちょっとエイムが下手すぎて、完全にこういうのしっかり直取りたいんですけどね。だって今日多分まだ一回もチェック取ってないですもんね。いや今の直取ると強いですよ。洗濯機何がいいのかなってちょっと考えたんですけど、なんか意外と適当に打っても弾当たるじゃんと思って、意外と初心者でも扱えるんじゃないかなっていう。僕もだって洗濯機まだ全然使ってなかったんですけど、前のスプラトゥーンで 2,3 回使ったかなっていうぐらいだったんですけど、使ってみると面白いですね。今のところエリアとヤグラしか使ってないんですけど、どっちも強いなっていう。どっちも強いんじゃないかなっていう。
どこでも意外と使えると、もう、ずっと洗濯機でもいいんじゃないかっていうぐらい僕ちょっと洗濯機にハマってるんで。うん。まあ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 、悪くなかったんじゃないですか。でもっと直が取れるようになれば、すげえ強いんじゃないかなっていう。もっと練習していきたいですね。エイム力を練習したいですね。練習場でたまにやってるんですけど、なかなかねお、左揃ったな。さあ、来ましたね、ホッケフ。ホッケフ強いんじゃないかなっていう。もう、なんか、洗濯機、ホッケフで持ってて負ける気がしないんですよね。負ける気がしないっていうか、なんか、そう。いいよ、今乗っちゃおう。もう乗っちゃおう。ああそれを早く誰か。乗ろ。乗らないのか。ほら。最初でしっかり言っとくべきだったんじゃないんでしょうか。ねえ。ああこういうのダメ。やったか。おい、やれなかったぜ。そうですね。負けるわけにはいかないですね。冒頭で負ける気がしないって言っちゃったんで、ちょっとこれはカットかないと、かなりダサいですよ。なんとかしないと。結構いかれちゃった ?30 かー。30厳しそうだな、ちょっと。おるな。いや、もうガンガン進めていこう。いいね、ありがとう。そこにいる一人を倒せば、倒して、いるはずなんだ。ああ皆さん、乗らないお方ですね、皆さん。もう、動けしっかり動け。お、いいぞ。もうこれ、あれなんでダメだな。ちょっとこの状況で乗るのダメか。強い今の強すぎる。見ましたか皆さん。あれが倒せるんですよ。夢のような。ここにいるのなんだかな。あー、きついか。きついな。ちょっときついな。でもまあこの動画見ればわかると思うんですけど、シューターとかで普段届かないところに手が届くんですよね。すげえよ、マジで。こういうのダメ。こういうのダメ。直取れれば死なずに済んだかな。もう敵が見えてるのに直取れないっていうのがね、まだちょっと。ああ、ナイス。後ろか。ああ、前にもいる。そして相手ブラスター。まあそういう面ではラピブラも多分結構ね、届かないところに届きますからね。いやー、これなんかもう相手がしっかり乗ってくるな。いやー、ダメでしょ。ちょっと様子見しないと。で、ここのジェットパックマジで強い。
やってたらわかるんで、ここジェットパックマジで強いんですよ。いやー、これなかなか厳しいですかね。ああ、これ巻き返せると思うんだけどな。今、乗れる。乗れないか。マジ今の。逃げて。こいつは俺が倒すから。しっかり周りを見てこう。そこにいるよ。後ろにいるよ。ああ、今の距離でやれないか。そう、これが最後なんだよな。終わったか。でもこれ飛ぶしかねえな。いけるとこまで。乗れ、飛んでこい。早く飛んでこい。ダメか。負けちゃったよ。負ける気がしないとか言ったのに負けちゃったよ。これはちょっと見なかったことに。いやでもみんなキル良かったんですけどね。タイミングだよな。みんな乗るとこで乗らなかったんだよな。さて、大学に来てますよ。まだここをどう立ち回るかっていうのは全然分かってないんでね。多分この上に乗るのが強いんだと思うんですけど。これ3発当たれば確実に倒せますから。直で一発。いいじゃん。乗ろ。みんな飛ぼう。全滅したよ、相手。いいよ、倒しに行ってくれ。俺ここにいるから倒しに行ってくれ、どんどん。すまない。まあ、しっかり塗ってって。おう！カーリングボム。この襲撃には耐えよう。これ届くんじゃね？いや、意外とね、意外と届くから、それもまたいいよね。意外と届くんだよ。おい！動けば勝てる。はい。まあカウンターリードされるけどね。頼むわ、マジで。後ろの爆弾。ダメか。ダメだなこれ。なんとかならないかな。ダメか。一人いないだけでここまで違うのか。いやーね、もう3対4でも余裕で勝てるぜっていうぐらいね、強くなりたいですよね。さて、でも、やっぱりメイン効率上げるだけでも、もう5回分って全然違いますね。もう本当に、ほぼほぼ気にしなくても大丈夫になっちゃったから、覚醒してるぜ。おっとこれはまずい。
とりあえず逃げたいな。逃げ切れるか、これ。いやー、ちょっと逃げよう。相手もスクスローやから。スクスロー多くないか。あー、ナイスナイスナイス。いい、そいつ倒した。オッケー。行くわ。まだおるか。まだおるんか。2階におるな。ここにおるな。よし。いや、マジ強くね。そこのスクスローマジ強くね。いいよいいよ。でも仲間がいいよ。しっかり倒してくれてる。ああ、ビビったいやー、そこはあんまり飛んできてほしくなかったけど大丈夫か。前線進んでるんで乗っちゃいましょうか。届かんか。いや、そこのスクスロ強えんだ。そこのスクスロマジ強え。あんな絶対防御じゃん。ずるいわー。直取った今。ぴょーん。やべ。俺たちが乗り越えられなかった壁を乗り越えられなかった。俺があのポジションにいなかったから。多分ここだよな。ここでこうやって言ってると、おっとっと。お、見とけよお前。俺のスクスロの力を。ちょっと待て待て待て。どこにいる？ラピブラー。あれ届くのか。なかなか。なかなか激しい戦いになってますけど。うんうん。あー、やられる。そこへ。あー、そこに来るの。あ、強い強い強い。強いなぁ。なんで強い。あー、上からスクスロ攻撃が強い。まあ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 。ありがとう。後ろにいる。やべ、弾がねえぞ。よく見ろ、よく見ろ、弾がねえぞ。あ、そう簡単に行かせるわけにはいかねえんだ。よしよしよし。あうちょ、ダメだー。まだ諦めるな。いや、ダメだ。まだ諦めるな。これを止めればまだチャンスはある。もうないか？もうチャンスなしか？なんとダメかー。ダメなのかー。お前そんなことしてる間にもなんだか取り戻したけどな。あと6なんだよな。66。あー、危なかった。うわお、まだいける。おい、いけるぞいけるぞ。諦めるな。飛ぶさ。飛んで大丈夫？飛ばない方がいいかな。ちょっとやめとこう。相手がギリギリ間に合って一気に絶滅するのはダメだ。頼む、それまで持ち方がくれ。いいぞいいぞ。そこにスクスロが来なかったのは強い。
ここか。任せろ。ダメだ、俺が。ああくそー。まあいい。今回ここまでにしといてやる。じゃあな。